春日日暮らしで完全にもうハマっちゃいました。渚と牛尾さん、あのシーンを見てる情景未だに浮かびますね。金曜日の7時30何分だったんですね。リアルサウンド映画部をご覧の皆さん、こんにちは。東京ホテイソンの翔吾です。お願いします。最初のきっかけは、サマーウォーズですかね。俺が多分高1ぐらいの時にサマーウォーズがあって、それを見てアニメ面白いなってなって、そこからその DVD ショップに行って、なんかアニメ映画を見たんです。時をかける少女とかその辺を見てて、そしたらたまたま会ったところに春日ですね、鈴宮春日があって、春日をなんか手に取ったんですね。で春日見て面白いってなって、そっからですね。だから本当にあの当時って、今はめっちゃ時代が良くなったなと思うんですけど、高校生とかで春日見てたらもうオタクってなって、もう女子から相手されないみたいな、それぐらいの環境だったんですよね。そのと2009年、秋葉原電車男だとか言われたりとか、そんな感じだったので、本当学校で春日見てんの、そのクラスって俺だけでしたね、春日をちゃんと見てんのって。でもめちゃくちゃ正直その時はなんだこいつって思われてました。気持ち悪がられてました。オタクじゃんみたいな感じで見て言われたんですけど、春日めっちゃ面白くて、でそこからもう見まくりましたね。春日見て、次がたまたま日暮らしは中学校の時にしてたんですよ。漫画がちょっと流行ったんで、でじゃあ日暮らしを見返そうと思って日暮らし入ったら、もうそこから春日日暮らしで完全にもうハマっちゃいました。ほぼほぼ毎日もう、近くにこう行ってゲオがあって、ツタヤがあって、でハリウッドムービーズっていうその地元にしかないDVDショップがあって、その3つはめちゃくちゃアニメあったんですよ。アニメのなんかすごい地元のツタヤ、ゲオと地元のDVDショップ充実してて、もう借りようと思って借りたりとかしてですね。日暮らしの後生徒会の一存ですね。生徒会の一存で完全に両足使った感じですね。なんか優越感に浸れたんですよね、生徒会の一存だけ。すっごいパロディーを入れてくるじゃないですか。このパロディーほとんど、まあドラゴンボールのパロディーとかはわかるんですけど、それ以外のパロディー全くわかんないじゃないですか。その中で春日のパロディーとかあると、あ、見てるから知ってるとかなって、そういうのでハマってった感じはありますし、深夜アニメを見てることでわかることの優越感というか、そういうのを入れてきてるし、俺しか学校で知らねえようなこの面白さっていう優越感で生徒会の一存で完全にハマった感じ。もう王道系学生生活のやつも好きですし、王道の、まあ、萌え系っていうのはあれですけど、まあ、ギャグが入ってるような恋愛系のやつとかを見てましたし、ただやっぱりそのエヴァとかロボット系がグッと来なかったんですよね、自分は。そういうちょっと話がシリアスなやつは苦手かもしれないですね。本当にもうシンプルに王道で誰が見ても面白いっていうキャッチーさのやつは全部好きです。渚は好きというか、もう本当にやっぱかなり、やっぱり渚と牛尾ですね。渚がアニメで初恋の人かもしれない。本当にもう黒などのことしか考えてなかったです。早くバイト終わって見たかったぐらい。その、まあ、18話超な、自分の好きな18話があって、これストーリーと聞いていいですか。もう時効なんじゃないですか。あ、もう時効ですかね。ストーリー、まあ渚がこう亡くなって牛尾と二人きりになってやり直すって時のシーンで、すっごいここまで作画こだわるかってぐらい、もうのシーン、周りのシーンとかもこだわってすごいなってなった後に、牛尾がこう目が見えないとか言い出す時には、もうちょっと待ってくれっていうので一旦止めるんですよね。やっぱね、人間ね、あそこで一回止めるんですよね。ここで一回止めて落ち着かせて、でもまあ正直これで牛尾も死ぬっ
ってなった場合、そんなうつアニメにはしないだろうってことで、冷静になって見たからよかったんですけど、もうぶっ続けて見たら精神持たないぐらいどっぷりハマってたんで、もう後ろが雪の中倒れ込むシーンは本当にも相当やばかったですね。こっちもあのシーンは、あのシーンを見てる情景未だに浮かびますね。その18話を見てるときは金曜日の7時30何分だったんですね。と覚えてるんですよ。というのもその泣くシーンを見た後に、正午ご飯よってお母さんに言われてリビングに行ったときに、ひまわりが泣いてたんですよ、クレヨンしんちゃん。ひまわりと一緒の声で一緒なんですよ。同じ泣き声を2回聞いたってことが今までに覚えてるんですね、そこで。だし、泣くシーンは確か土曜日のバイトも休んで見たんですよね。雨の日だったんですけど、そうそう、マック買って食べながら見てた記憶、未だに鮮明に覚えてます。グラナドですね、やっぱ見てほしいのは。一気は正直アニメ慣れてる人でも多分みんな我慢しなくちゃいけないんですよね。若干展開が遅かったりするところもあるので、三角関係だったりの恋愛とかの、そう、でもそこを我慢して2期でガラッとこう学生生活が終わってなって、あれ、え、このだってクラナマのそのパッケージが学生服着てるんで、俺てっきり学生生活の中で起こることだと思ったら、本当のクラナマの要素っていうのはその学校終わってからだったっていうことが衝撃で、だからそこまで我慢して見た時にアカデミー賞の映画一本見たぐらいの感動があるなとは思いますけどね。声優さんで唯一グッてなったのは、ゼロの使い魔とシャナとか、あの本当にもうツンデレ系がグッてきてたけど、あの釘宮さん、ゼロの使い魔もやばかったんですよ。あれもだいぶきて自分もうハマっちゃって、その時は釘宮さんのアニメを見てました。でも、まあ、あの時多かったんですよね、釘宮さん、シャナとかそうですし、多かったから釘宮さんの作品よく見てんなみたいなのはありました。で、神楽もやってるからすごいなっていうふうに。あ、トラドラもそうか、そうだよ、タイガー、タイガー、そうそうですね、なんか多いですよね、クリーム。アニソンはすっごいなって思ったのやっぱ春日のあれから言うことはすごいなと思いますね。あれはアニメ見てないやつでもダンスはできたっていう現象を作ったんで、あれアニメ見てなくてもダンス知ってる人多かったんですよ。あれはすごいなって俯瞰で見てもらいましたね。あ、すげえなっていう。でも好きだったアニソンで言うと101のトレジャーか、あれは好きでしたね。あとバカテスのオープニングもエンディングも好きでしたね。あれもいいですね。あのアニソンなのかな、あれは。あの化け物語の12話かなんかで主人公が星眺めるシーンなんですよね。星眺めて私はキスぐらいならできるよっていうシーンがあそこで流れる、ピアノバージョンのオープニングの化け物語の、あれは CD ショップ行ってあそこだけ取り出して聞いてました、夜になると。だから俺らの時代になかったやつは、あ、ゼロの使い魔はまああったか、そのテンナロー系は、だからテンスラ、伊達の医者成り上がり、身長勇者とか、あの辺は、あ、やっぱこれは同じことをやってるんですけどね、その転生してそっから先めっちゃ弱いやつで弱い武器が強くなっていくのかとか、いや結構同じことの同じ設定で膨らましていく、すっごいジャンルができたなと思って、なかったじゃないですか、その時、あの俺らの時って。だからそれは見てめっちゃ新鮮で面白いですね。転生はすごいなっていう。え、転生、無職転生、あれすっごいですね。あれはとんでもないですね。あれはもうエヴァンゲリオンぐらいになってもおかしくないぐらいの作品だと思って、あの身長勇者めタケルにおすすめはしました。タケル見てくれって、面白かったっていう風に言って、いや面白いでしょあれってなったんですよ。やっぱあれ面白いですよね。とっかかりとしてはちゃんと起承転結12話か13話ぐらいですね、ちゃんとなったんで、いやあのままギャグでいくのかなと思ったら、ちゃんと、あ、転ばせて終わらせたと思って、すげえと思って、
なんでこうなってるかっていう理由を、あ、振ってたんだっていうので、ちゃんとそのちゃんと一個綺麗にまとまってるのが、12話で綺麗にまとめるってなかなかないじゃないですか。結局26話までいっちゃうとか、すごいなと思って。で、2期もありそうな雰囲気だけ出してるし、ちょっと見てもらいたいですね。で、ワードはもう完全にアニメの影響を受けてます。もうワードはほぼほぼアニメですね。まあアニメ全体で見たときに、まあナルトもそうですし、ドラゴンボールとかも、ヤマタノオロチの制作費っていうツッコミがあるんですよ。でそこ、ヤマタノオロチっていうワードを使いたいっていうところは、やっぱアニメとか漫画好きなやつのくすぐられるんですよ、ヤマタノオロチっていうワードとか。そういう部分だったり、すごいアニメ的なボケ、ボケがぶっ飛んでるようなことに対する描写とかは結構アニメの雰囲気を取り入れたり、そのコント入る時もカチッカチッって僕たちやるんですよ。必ず動作決めるようにしてるんですよ、全部。それもアニメの影響ですね。アニメって見やすいから、そこでカチッカチッ、ここ、これのツッコミっていうポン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 っていう流れはアニメを意識してます。こう絵で判断、絵で作ってるっていうイメージでやってますね。アニメと漫画、もうアニメの雰囲気だから、タケルにツッコミ、いや、なんとかなんとかって最初突っ込ませるときに、お前がこのツッコミで手出した瞬間に、お前の前に人がいたら吹っ飛ぶ。アニメで竜巻で人がふわーって吹っ飛ぶだろうとか、ああいう描写になるように迫力をつけてくれとかいう風にアニメの描写で伝えてました。ここで、SE が流れるような感じとか。そうですね、銀魂も受けてます。あのアンミカドラゴンっていう、そのドラゴンっていうのをそのネタで言える人って少ないじゃないですか。やっぱそのドラゴンで笑い取るって難しいんですよ。でもアンミカドラゴンとか、何でもいいんですけど、信長とガンディのオールナイトニッポンとか、そういうフレーズってもうアニメとか見てないと絶対出ないと思うんですよ。アニメ的なフレーズだと思うんですよ、ね、支離滅裂さ加減が。それはありますね、やっぱり。みんな結構主要なアニメって芸人見ますよね。多分無職テスト見てる人も絶対いるし、だから芸人問わず増えました。もうそのアニメを見てる人が、俺びっくりしたのが、親父が幼女戦記見てるって聞いて、と思って、嘘と思って、親父が超面白いアニメなんかないって聞いてきたので、幼女戦記とか見たんだよとか言われて、見たの本当にそう、俺の親父なんで60ですよ。60がやっぱネットフリックスとかのおかげでだいぶその壁がぶち破ってきてるなっていうのはめっちゃ感じますよね。でも めっちゃ面白かったって言って、と思って、いやすごいなって、そこまで来たんだって信じられないですよね。あの時見てた人たちからするとどんどんなってるんだろうなっていう。だから多分アニメ業界もこう狙ってくる層変わってるなっていうのは思います。そうっすよね。だから本当に、あれ映画に、映画も良かったんですよね。あと、あの論文の淳さんも車が良かったってつぶやいてて、いや嘘と思って、あ、こんなことになったんだっていうぐらいすごいとこまで来たなっていうのだから、もしかしたらどんどんそういう、まあ、難しいって言っちゃうんですけど、まあ、かっこいいアニメとかどんどんクオリティがこう上がってくんだろうなみたいなのは思いつつ、でもあの頃の作品も作っていってほしい。流されたアイランドとかの、あのなんだなこれみたいな、バカだなこれみたいなやつとかもあってほしいですね。何これみたいな、ただ面白いけど、面白いからいいけどみたいな。とか、なんか犬神の なんだ最初の冒頭部分なんだこれみたいなやつとかの、あのバカさ加減とかの作品もいいですよねっていうのは思いますね。どっちもあっていいんじゃないかな。